サイレンサーの仕組み。サイレンサー、もしくはサプレッサーと呼ばれる消音器って、どうやって音を小さくしているんだろう？銃声の元は第一に作動音ですが、その大音量の主は、発射薬の燃焼ガスが銃口から一斉に放出され、大気中に急激な圧力変化が起き、発生する爆発的な音です。サイレンサー付きの銃を撃つと、弾丸は重心を伝って進み、高圧ガスが重心から出てサイレンサーに入ると一連の区画に送られます。円筒の内側には複数の隔壁が設けてあり、その一つ一つの空間に燃焼ガスを対流させて一斉放出を弱めます。ここでガスは膨張して冷却され、速度と圧力が大幅に低下します。サイレンサーを出る頃には衝撃波の強度が低下し、射撃音が大幅に軽減されるという仕組みとなっています。要するに、風船の破裂やワインの栓抜きみたいに、一気に抜くと大きく、徐々に抜くと静かになるのと同じ原理ってわけだぜ。